この世の終わり週末っていうのはこんなもんじゃ終わらないんだ。神の怒りはですね、ここら辺でなんと頂点に達することでございます。ね。まだね、お前らを苦しめてやろうみたいな感じでね。まだね、災害とかいろいろもたらそうとするわけなんですよね。で、神はどうしたかと言いますと、神の怒りが入った7つの鉢をですね、7人の天使に与えるわけなんですよね。ね。神の怒りが入ったってどういうことっていうことなんですけども、なんか水みたいな感じでね、神の怒りをポンって入れるわけですよ。で、それを7人のね、天使にそれぞれ分け与えてると。で、それをどうしたかって言いますと、地上にぶちまけます。はい。単純にひっくり返すわけですね。で、やっぱ神の怒りっていうのはすごいわけですから、ね、それをぶちまけられたことでですね、なんと大災害、大地震が起きるわけでございます。